ムームはテントで留守番してます。ちょっとここまでの道のりが険しいからカメラと両方だと。サイト入れるんですか？ここだけだったらそうなんですね。入っても大丈夫。ああ、そうなんですね。もしサイト入れるからもう一個に会ってってまあまたの機会にさせていただきます。
よかったら遊んであげてください。うちも猫なんです。あおでもそんなに堂々としてない。すごい。何言ってます。何言ってます。もう雑種です。すごい堂々たる。あれっこですね。すごい。いや初めてキャンプ場で会いました。うちもやっぱり。